内側バネがこうちゃんとこうね入ってるから、そこら辺ね。ということで、これ引っ張っちゃうとここまで来るので、これを先端をちょっと加工してここに引っ掛けたいと、この穴にね。これでバネを引っ張って先端を加工して、穴に引っ掛ける。これで先端こう伸ばしきっちゃいますね。先端をこう見えますか？ここね引っかかってます、先端が。